母乳で今日今10飲んだよね。座りから終わると匂いが本当に違う。前に今ニヤニヤしてたじゃん。ニコニコしてたじゃん。笑ってくれて。ニコニコ。あ、うんちしてる。違う？おはよう。おはよう。おはよう。起きないの？まだ起きないの？またねね。起きないんですか？なんだその顔は。おはや。起きないんですか？今日は朝からブツブツがいっぱいありますね。お風呂入って洗いたいね。おーい、起きてください。なにそれかわいいね。ニコニコさん、さっきからすごいね反応で。ニコニコさんなの？すごいね。ゲップもいっぱい出て、今日はミルクを2日目だから 30cc 飲んだね。母乳もいっぱい飲んでるよね。すごいよ。えらいよ。大きく育つよ。うんちがね、あんま出てないね。生まれた時いっぱい出てたのに、ね、おはようございます。今日の朝食、
2日目入院のお食事です。昨日はやっぱり洋食だったんで、今日の朝は和食みたいです。いや、なんかこういう温泉卵とか食べれるの嬉しいんだけど、生ものっていうか明太子だ。生もの最近食べてないからさ、嬉しいよね、こういう感じ。お腹空いたので早速食べます。いただきます。え、やだ、お箸逆だった。なんてことをしているんだろうかね。どうしよう、鮭から食べましょう。美味しそう。うん、美味しい。座りから終わると匂いが本当に違う。まず、ああ美味しい。幸せな朝食だ。美味しすぎる。もしもーし。え、預けたっていうか、あの血圧体重とか。あ、すいません、食べてます。今何の動画見たの？だから今しかないと思って。おいしい。あとはこの明太子を食べる。見て、ご飯にのっけちゃった方がいいかな。うわー、おいしそう。明太子、いや普通にさ、朝ごはんこうやってご飯とかもりもり食べたことない。これさ、みんな完食してんのかな。牛乳飲む。この中で一番好きなの牛乳だわ。
はい、いただきます。マミー、ボート。うん、マミーは、え、ちょっと待って、リリアさん、ボタン3つ下開けてさ、やばな、開けっぱなしで迎え行っちゃった。開いたわけ？もうこのベビーを迎えに行ったんだけど、最悪。まあいいよ、男の人じゃないでしょ。そうだね。いただきます。うん、いや、まだかけるの？お腹かかってなかった？ちょっと見えなくてね。はい、はい、持ってきたんだよ。はい、はい、こっちがいいよね。うん、はい、はい、はい、こうやって、こう、はい、いいよ。はい、どうぞ。おいしい。いい、食べるのこの人。じゃちょっと待って、そこ手突っ込むの、まだここ入れたけど少し。はい、これでいい。パスタ食べてよ、パスタ。いい、嬉しそうだね、なんかマミって。一緒だね、ママ。昨日はどうした、夜中起きた、この子。あ、どうやったんだ。うん、なんか平気だったみたいだね。じゃあ寝れたりにや、少しは。うん、寝れた。もうなんか、ね、本当に限界で、なんかめまいしてきちゃったから、うん、ちょっとやばいと思って。うん。だからもう、昨日そのまま寝てくれたじゃん、車で。うん。だからもう、一回ね、車から起きて、一瞬泣いたんだけど、うん、抱っこしたらすぐ泣き止んで寝たって言ってたから、あ、よかったね。そう、もう任せちゃってさ。うん。で、マミ、パイ食べたい。うん、マミサラダ食べてるよ。大丈夫よ。マミ、パイ食べたい。うん、マミと明日パスタ食べようね、じゃあ。よかったね。明日会えるよ、ママは。病院来てね、明日。マミ、パスタない。マミ、パスタないよ。マミーは野菜、お野菜、葉っぱ。マミー、バタない。じゃあ明日さ、マミー迎えに行こうね、ダディとね。明日会えるよ、ママは。楽しみだね。マミー抱っこしてね。分かってるよね。明日ってことが分かんのかしら。T シャツ着せるの楽でよくて。その T シャツ超可愛くない？あ、超可愛いって。これもズボンでさ、だから下着着ないで今着てんの。うん、だすっごい楽。トイレ行くのも楽だし。よかったね。うん。ちょっとお茶作って。でもさ、昨日の夜うんちしたけど。あ、よかったじゃん。今もさっきした。あ、よかったよかった。うん。バッチリ。偉いよね、ももちゃんね。マミー。はいよー。ね、マミー、お茶作ってるよ。マミーもご飯食べてるね。マミーだった。マミー、お茶作ってるよ。そうか。ここ Wi-Fi もダメだし、電波も良くないの。うん、隣にモマみたいな感じでね、寝とくといいわ。もうおっぱいあげれんの？うん、あげてるよ。出た？出たけど、うん、すごいこの子、おっぱいプラスミルク全部完食するぐらい飲むのよ。すごいね、大きくなるね。そうなの。うん、だからまだ。マミ、ミルお茶ない。あ、お茶ないね、入れてもらえな。マミもお茶ある。一緒だね、持ってくるよ。だからママ、チュルチュル美味しい？パスタ。ちょっと美味しい。誰作ったの？はい、いっぱい飲んでね。あーちゃまが作ったの？ヤミになっちゃった？もうきっと51本で大丈夫だよね。多分ね。でももうその高陣痛ってやつが痛すぎて。ヤミヤミになっちゃった。ヤミだな。してるってことだからね。そうだから、でもモマの時みたいに母乳絞ったりはできなくて、今痛くて。そうか。だからもうそんな頑張んないでやってるわ今。あ、
このセンス終われば、うん、多分大丈夫だけど。そうか。もう痛すぎて。いつ頃終わるのかしら。今日とかがピークっぽいよ、ママ曰く。あ、そう。私はあんまりなかったね。あ、よかったね。なんか計算婦さんに多いみたいだね。うん、うん、痛いどころじゃないわ、もう本当に痛いね。こんな痛いの。でも陣痛よりはいいでしょ。あ、うん、全然。ネギがすごい。ももは明日ベビー抱っこできる？おい、嫌かな。この話題はあれなのかね。ね、でもさ、なんか急に来てもびっくりしちゃうかなって。うん、ちょっと泣きそうだから切るね。あ、いいよ。ほんま、またね。またね。はい、あとでね。See you。またね。ほんま、ポチって押して。ベビッタ、もうお腹すいた？待ってね。うん、見てたの？こんにちは。3338ね、33。
美味しい。大丈夫ね、ごめんごめん、寝てたもんね。ちょっとごめん、ギャーギャー。しようかな。母乳で10でミルクは30、多分いつも10ぐらい飲んでるから、一応2日目は 30cc 目安で、で母乳で今日今10飲んでるね。まあ30ぐらい飲もうかね、残してもいいからね。でもこの子完食しちゃうから。なんかここのサインキューブなんですよ。前まで粉だったんだけど、キューブで40、1つで 40cc だからすごいな。匂い。よし、おむつ替えしよっか。ちょっとちょっと。何してんの。はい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 。めっちゃ飲んでる。ごくごく飲んでるね。おいしい。おいしいな。いっぱい飲んでるね。すごいね。
すぐ逃げたの。